はい、皆さんこんにちは、ぜひこれ。それでは今回なんですけども、2秒に1人無料のクーポンが当たる Yahoo 限定のキャンペーンということで、現在ですね、Yahoo Japan のアプリでキャンペーンを行っているので、そちらについて解説をしていこうと思います。ということで、まず概要としてこちらですね、2秒に1人当たるキャンペーンということで、今回その当たるものとしたら、セブンイレブンでカップヌードルまたはシーフードヌードルのクーポンが当たったり、あとはローソンのプレミアムロールケーキのクーポンが当たったりということになりますね。まずやり方なんですけども、これめちゃめちゃ簡単です。まずは Yahoo Japan のアプリを入れた前提でお伝えしていこうと思うんですけども、 Yahoo Japan のアプリから上のタブでクーポンというところをタップします。そしたらここの無料クーポン当たるをタップで、ここでログインが求められるので Yahoo の ID でログインをして、そしてここでカップヌードルを選択してキャンペーンの画面に出てくるので、そこでくじを引いてみると、まあ実際に僕がやってみたら結果はジャンってことで、まあ見事に外れですね。でちなみにもう一つのローソンのプレミアムロールケーキもまあ見事に外れていました。期間なんですけども、今回のキャンペーンの期間は6月の17日から6月の23日までということになってます。なのでまあ23日までなので、まあ入れた日からまあ大体5回から6回はできそうです。まあ、ちなみに今回のキャンペーンが終わっても、31のアイスのキャンペーンとか、もしくは3週目には大戸屋のキャンペーンもあるということになってますね。でまとめなんですけども、キャンペーン参加のためには必ず Yahoo のアプリ、 Yahoo Japan のアプリをインストールする必要があります。であとは Yahoo Japan の ID も必要ですね。そしてログイン後抽選可能ということで、キャンペーン期間中1日1回まで可能となってます。ということで今回の動画いかがだったでしょうか。 Yahoo Japan で配信されてる、まあ、キャンペーンのお伝えということだったんですけども、これ本当にまあ2秒に1人1回当たってるのかなというふうに思ったんですけども、まあそういうのは置いといて、まあぜひですね、試しにやってみるのもいいのではないのかなというふうに思いました。ということで、この動画がいいなと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、あとツイッターもしてますので、ツイッターのフォローなどしていただくと嬉しいです。ということで本日はご視聴どうもありがとうございました。